チャンピオン佐々木、その名をボクシング史に刻むことができるか、重要な初防衛戦です。青コーナー挑戦者、WBA 世界スーパーフライ級7位、20勝14KO2敗、115分の大橋ジム所属、川島。世界ランクに入っています川島、満を持しての日本タイトル、タイトル奪取なるか。第23回チャンピオンカーニバル日本スーパーフライ級タイトルマッチ、今チャレンジャー、そしてチャンピオン、正々堂々とその戦いを誓ってグローブを合わせました。まもなく注目のオープニングラウンドのゴングです。第1ラウンドのゴングが鳴らされました。スーパーフライ級のタイトルマッチです。画面手前、白のトランクス、チャンピオン佐々木慎吾です。木更津グリーンベイジム、30歳です。そして画面の左側、シルバーのトランクスに黒のベルトライン、チャレンジャー大橋スポーツチームの川島勝重です。川島勝重が足を使ってこのチャンピオンに挑んでいこうというところ、左から右、チャンピオンが伸ばしていきました。チャンピオンがまずは攻めていきます。チャンピオンがね、仕掛けてますね。もう仕掛けてますか。放送の解説は笠井雄一さんです。さあ左のジャブを伸ばしていった川島、チャレンジャー。もっと川島挑戦者の方がね、1ラウンドから行くのかなと思ったんですけども、はい、足を使って様子見てますね。距離を取ってますよ。まずは距離を取って様子を見ると、両方ともファイターと見ていいボクサーですよね。そうですね、どちらかといえば川島がボクサーファイター、はい、足も使えるボクシングをしますね、一方の佐々木はややこう武骨なまでのインファイトを見せるファイターですね、もう1ラウンド早々ね、タイミング取ってますね、はい、踏み込みがいいんですよね。なるほど。チャンピオンの佐々木、どうでしょう、初防衛戦の硬さのようなものはないですね。立ち上がいいですよ佐々木、はい、チャンピオン。このチャンピオン白のトランクスの佐々木は去年8月木屋拓也から日本タイトルを奪取しました。現在世界ランクにも入っています。19戦16勝12 KO 2敗1分け、ゴツンゴツンと重い音、ボディーブローを放って今度は身をかぶせていくチャンピオン。さあチャレンジャーはこのチャンピオンに対してどう挑んでいこうというのか。川島の右クリーチしましたよ。チャンピオンが狙ってきた。さあ川島の右クリーンヒット、青コーナーに移る。でもチャンピオンもチャンピオンを応戦していきます。チャンピオンよく打ち返しますよ。いやね、まずは窮地を脱するパンチです。はい、笠井さん、ピンチになってもね、打ち返すね、ハートを持ってるんですよ。なるほど。チャンピオンとにかく根性はもう佐々木ありますね、さあ第1ラウンドからもう大歓声に包まれました。ここ後楽園ホール、チャンピオン佐々木慎吾、一瞬グラッときましたがすぐに打ち返っていく、その努力、力強さを見せています。根性があります。川島がボクシング変えましたよ。ガードを固めてね、チャンスと思ってるんでしょうね、はい、グイグイいってますね、はい、プレッシャーかけ直しましたよ。さあおっと低くしていた、今度ボディーブローを打っていく。おっとしかしこのボディーブローを使っていく、得意の左ボディがありますよ川島、川島の左ボディ、あの木屋拓也からチャンピオン佐々木慎吾が取った時もボディーブロー、そして川島勝司があの4区体を倒した時も、まあ、あの判定勝ちでしたけども、ボディーブローが有効でしたから ね、得意のパンチの一つですよ、しかし、まあ、右のストレートも、ね、いいのを持ってますよ川島、はい、このシルバーのトランクス、チャレンジャーの川島、去年8月にあの飯田聡さんと世界戦を戦った元世界チャンピオンの4区体を破る大金星を挙げて、この日本スーパーフライ級タイトルマッチに上る権利を得ました。さあ第1ラウンドからすごい打ち合いになっています。ガードを固めます。そのガードの合間をくぐってチャンピオンがボディーブローを放っていきます。第1ラウンド終了しました。ものすごい乱打戦となっています。まあ、あの佐々木慎吾にとっては初防衛戦、そして川島にとっても日本タイトル初挑戦となります。両者の立ち上がりいかがですか。立ち上がりはね、佐々木良かったんですよ、リラックスできてね、はい、いい攻撃してましたけども、はい、川島の右一発でね、流れが変わりましたよ。一瞬チャンピオンがグラッとくる場面もありました。ただね、佐々木はタフですから、ここからがねチャンピオンのね真相が出ますね、はい、さあ第2ラウンド、チャンピオンの佐々木、意を決して第2ラウンドに向かっていきました。
白のトランクスがチャンピオンの佐々木、銀のトランクスがチャレンジャーの川島です。川島克茂が WBA 世界スーパーフライ級の7位、そして佐々木の方は WBC 世界スーパーフライ級の7位と、まあ、のチャンピオンのタイトルを争うと同時に世界ランカーの意地のぶつかり合いでもあるわけですね。そうなりますよ、さあそして佐々木はこのラウンドも強烈なボディーブローを放っていく。白のトランクスの佐々木です、まあ、1ラウンド少しねいいパンチもらってね、はい、交代しましたけど佐々木ね、2ラウンド持ち直してますよ、はい、長谷川さん、はい、チャンピオンコーナー赤コーナーなんですが、佐々木慎吾のトレーナーでもあります木更津グリーンベイジムの上田会長、はい、1ラウンド出足は好調と、あとはまずディフェンス意識というのをしっかり持っていけというふうに話して送り出しました。はい、笠井さん、このディフェンスという部分では佐々木どうですか。左の、ね、ガードが下がるんですよ佐々木、はい、ただまあ下げててもね、いいワンツー、うん、ガードがいいですね川島は。よく見てますよガードで、川島のガードには定評があります。さあカウンターを狙っていった。そして川島のカウンターというのもチャンピオンにとっては怖い部分でもありますよね、でも川島の、はい、左のボディなのかね、武器なんですけどもね、今日右がいいですね、はい、あ左顔面に浴びつかりました。チャレンジャーの川島、そして笠井さん、この2人はこのタイトルを戦うまではもうお互いの試合の前に必ずスパーリングを行うというスパーリングパートナーの関係でもあったんですね、そういう意味ではお互いの気持ちは分かってますよ、どうなんでしょう、戦いづらさというのはあるんでしょうか。いやどちらともね、戦いやすい、まあ、チャンピオンの方が少し何やりづらそうかなという感じしますよ、さあ川島徐々に距離を詰めていって右、そしてさあ距離を詰めて今度は右の顔面にフックを浴びせてきました佐々木慎吾チャンピオン。長谷川さん、はい、チャレンジャーサイドなんですが、まあ、自身のジムにとって初めてのチャンピオンベルトなるかという大橋会長、はい、上々の立ち上がりだと、集中力が鍵になるだろうと、簡単な指示でしたね、はい、佐々木の陣営に聞きましても川島の陣営に聞きましてももう手の内は分かっている、気持ちの問題だろうという部分をかなり強調しています、まあ、集中力でしょう、川島はこのガードがいいんですね、はい、まあ、佐々木は、ね、このガード崩すのためにねどうするかですね、はい、さあ体をつけ合っています。このラウンドも残り時間が少なくなってきました。日本スーパーフライ級タイトルマッチ第2ラウンド、残り時間がまもなく30秒になろうかというところです。さあ佐々木顔面に右のショートのストレートを打つ。チャンピオンも調子もいいですよ、キレありますね、ガードの間を打ち抜くようなワンツーを見せました、川島もね調子がいいですよね、今の右ですよ川島の右、はい、タイミング合ってますよ。チャンピオンの左のジャブ、そして川島の右ともに威力がありますね、さあ接近戦になってきた。さあショートアッパーを見せた川島、左のボディ、チャンピオン持ち返す左のボディ打ち返した。ガードがねチャンピオン悪いんでね、いくらタンフなチャンピオンでもね、はい、第2ラウンドでの打ち合いとなりました。第2ラウンドが終了しています。初防衛戦になります木更津グリーンベイジムチャンピオンの佐々木慎吾です。笠井さん、前半に勝負を仕掛けたいと佐々木は言っていました。まもなく第3ラウンドになります。一方の川島は後半勝負になるだろうと話しています。ここは2ラウンドでチャンピオン佐々木はね仕掛けてはいますけども、はい、川島のガードがいいんでね、攻めあぐんでますよ。さあ第3ラウンドに入りました。日本スーパーフライ級タイトルマッチです。画面左側白のトランクスが佐々木慎吾チャンピオン、そしてチャレンジャー銀色のトランクス川島勝重、大橋スポーツチームです。共に世界ランク7位にランクされているという強豪、日本のスーパーフライ級の王座を争います。チャンピオンはね、もう本当に挑戦者のようにね、はい、積極的に出てますね。自分から自分から先が先に打ってますから、はい、いいですよ。さあワンツーを打っていった。ワンツー伸びる、ワンツー右、まあ、よく川島見てますけども、このようにね先手先手でやってるとね、はい、最近チャンスが生まれてきますからね。いくら守備がいいとはいえ、押されていったら後手に回りますね。そうなりますね。で川島はやはりガードを離せなくなりますから、はい、攻撃しづらくなりますね。なるほど、そういうことで佐々木はね先手いいですよ、はい、となると川島もやはり自分から攻めていかなければチャンスを作れないということですね。それはチャンスを作るためにはね先に手を出さないとダメですよ、はい、戦前チャレンジャーの川島に聞きますと、チャンピオンはとにかく強烈なパンチ力、そして手数があるんだと、向こうのページを出してはいけないと言っていましたが、そのチャンピオンがどんどん前に出てきています。チャンピオンのね、右ストレートがガードの間から入った、その本当にわずかな隙間を右ストレート打ち抜いてきます、チャンピオン。
チャンピオンエンジンかかってきましたね、はい、チャンピオンらしくね手数出ますね、回転がいいんですよ、あの佐々木と言いますと頭低く入ったブルファイトっていうのがあったんですけれども、今日は綺麗なボクシングをしてますね、まあ、ステップインをね生かしたね、息のいいボクシングですね、はい、いやいや川島が苦しそうな表情、マウスピースから上の歯が見えてきます。ただ川島もボディを打ち返してますよ、左ボディ打っていきます。なかなか強烈なボディ打ちますね、はい、あの川島のボディーブローというのは、あの世界、まあ、この間ランク世界王者から陥落しましたが、セレス小林と並んでその評価される部分がありましたので、いや本当にね、打ち方もいいですし、ウエイトが乗ってるんですね、一方インファイトかなりの魅力を持っています、チャンピオンの佐々木、おっと右チャレンジャーのインは脱裂した、ショートアッパーを打っていく、いや佐々木も前に出ていく、チャンピオンが前に出ていきます。チャンピオンは受けに回るとガードがない分ね、苦しいですよ、はい、もう少し、ね、ガードを上げれればいいと思うんですけどね、はい、もしくはガードができないならば、先手先手手を出し続けることです。なるほど、となると守備の面では川島が上ということになりますね。そうなりますね。左のボディを打っていきます。両方の腕を顔面の前できっちりと揃えてガード、そしてそこからパンチを放っていきます。銀トランクスチャレンジャーの川島勝茂、ファミー予想通りの打ち合いになりましたよ、打ち合いですよ、スリリングな打ち合いになっています。第3ラウンドの残り時間が20秒を切った、チャレンジャーが出る、チャレンジャーが前に出ます、銀色のトランクス、佐々木に向かっていきます、チャレンジャーの川島、強襲撃を打たれてこのラウンド残り時間が10秒です。チャンピオンも出る、お川島も失敗しますよ、川島左中盤クリーンヒットが2発3発と入りました、川島勝茂チャレンジャーです。日本タイトル初挑戦、大橋チームの川島勝茂です。去年の8月にあのタイのヨックタイシスを元世界ランカーを破って世界ランク入りです。元世界チャンピオンの大橋秀行会長の秘蔵子川島勝茂、初挑戦でタイトル奪取なるか、第4ラウンドです。ここまでの3ラウンド非常にスリリングな打撃戦を演じてまいりました両者です。白のトランクスチャンピオン、そして銀色のトランクスがチャレンジャーです。長谷川さん、はい、チャレンジャーサイドなんですが、具体的な指示というのは松本コーチですね、トレーナーが出すんですが、まずはボディを狙っておいて、はい、上を狙っていけと、散らしていくという指示を出していますね。はい、笠井雄一さん、はい、松本コーチトレーナーと言いますと笠井さんの高校時代のもう同級生でもあります、どうなんでしょう、なかなかね、どう聞きましたか、緻密なアドバイスしますからね、で今日の川島の右ストレートがよく伸びているので、はい、ですからね、左のボディが、ね、入りやすくなりますね、川島は左のボディ、そして連打を浴びせかけていきます、佐々木慎吾チャレンジオンです。長谷川さん、はい、赤コーナーチャンピオンコーナーですが、指示はですね、はい、もうガードを固めろという、それは変わりません、はい、ただ巨南町から詰めかけた多くの応援の声がその佐々木慎吾を後押ししているようで、コーナーに戻ってくるたびにこう笑顔を見せるような佐々木慎吾、その姿が見えます。なるほど、あっという間に右のグリッと食らったチャンピオン、なかなかね、ガードをね試合中に修正できないんですから、はい、ですからね、要するに佐々木はもう手を出し続ければ、はい、相手をね防御に回せばね、そのガードというのは必要なくなりますからね、はい、その代わり気持ちいかないといけないでしょう、こう見ても分かりますように川島はもう自分の頭のかなり高い位置までガードを固めていますが、佐々木はよく顔が見えますからね、試合の前半、あとチャンピオンがグレッドした、川島が行く顔面へのショートストレート、さあ川島相打ちしますよ、相打ちになった、両者にやっとくるまで、ガードの悪い佐々木不利ですよ、佐々木が一瞬足の動きが止まってきます、足の動きがやや緩慢になってまいります、チャンピオン佐々木、白のトランクス、左川島足のフットワークがあります、微妙に位置を変えながら顔面へのボディ、顔面そしてボディへとパンチを伸ばしていきます、カウンターの打ち合いですよ、はい、カウンターの取り合い、さあどうなるか、微妙な手を取った、右のストレート、カウンター右アッパー、チャンピオンはタフですよ、はい、あれだけ打たれても立ってますからね、そして打ち返してますからね、はい、さあしかし川島としてはチャンスだ、チャレンジャーの川島チャンス、第4ラウンドです、残り時間が1分を切っています、さあじりじりとロープに追い込んでいこうという銀色のトランクス、チャレンジャー右のフック顔面にヒット、左イエイ、あいいタイミングですよ川島、さあ自分の距離に入ってきたか、佐々木の手数より川島のクリーンヒットが勝っています、川島勝茂です、
OPBF タイトルであの日本人キラーと言われ数々の日本人を苦しめたジェス・マーカと大接戦を演じました。そして一戦挟んで4対数を破って世界ランク入り、今日が初めての日本タイトル挑戦となっています。このガードがね川島いいですよ、相手に振らせてますよ。第4ラウンドは川島のラウンドと言ってもいいでしょう。第4ラウンドが終了です。前のラウンド第4ラウンドはチャレンジャー銀色のトランクスのこの川島が出ました。まあ、あの試合でラウンドの、ね、後半勝負だったんですね、はい、今までは、このラウンドは中盤から勝負出ました ね、 そうですね、手応え感じてますよ、はい、さあ前半勝負と見ていたチャンピオンに対して川島がやや優勢に試合を進めています。第5ラウンドに入りました。日本スーパーフライ級タイトルマッチ、白のトランクスがチャンピオン佐々木慎吾、木更津グリーンベイジムです。千葉県鋸南町の役場に勤める公務員ボクサー、日本初の公務員チャンピオンとなった佐々木です。今日が初めての防衛戦です。佐々木はね、あの川島のガードをね、崩す何か工夫がね、はい、欲しいんですよね、ですからもっとボディの、ね、攻撃、今このボディ そして顔面といっても確実にこの川島ガードしてるわけですね、そうなんですよ、そして川島はね、ガードをすることによってリズム作ってますね、ガードでもリズム作れるものですか、で相手のリズムに合わせてガードしてますから、はい、そこでリズム作ってますよ。さあチャンピオンがロープに追い込んでいく、この辺はね前半して抜け出てきます、振らすんですよね、ガードをして、はい、チャンピオンに振らせといて、で疲れたところ中盤から出ていくということですか、出ていくんですよ、はい、さあその辺は川島試合巧者ぶりが光ります。この右はねタイミング合ってるんですよ、このカウンターは怖いですね、チャンピオンとしては怖い、しかし無骨なまでのインファイト、強烈なまでの根性で自らのベルトを守ろうと白のトランクス佐々木慎吾、チャンピオンが立ち向かいます。チャンピオン佐々木は、ワンツーにね、はい、川島右に合わせられてますから、やはり右からいきなり入るとかね、はい、そういう工夫をしていくべきですよ。なるほど、右から左を返すとかね、ややリズムが読まれてしまう、読まれてますよ、ということですね、やはりそれはもうスパーリングでね、はい、相手のこと読み合ってますからね、川島はその通りにやってますよ、はい、この2人はこの戦いが決まるまではお互いの試合の前のスパーリングパートナーを務めていました。お互いの手の内は十分に知り尽くしています。試合前は握手そして笑顔というシーンも見られたんですが、もうゴングが鳴ったらそんなのは関係ないですね、はい、そしてチャンピオンはね、そのデータ通りにいかないんですよ、それを覆すね精神力ありますから、はい、まあ、まだ粘ってますからね、はい、分かりませんよこの試合は。しかし川島のスピードは落ちませんね、ただ手数が少し減ってきますよ。そうですか、はい、さあそのあたりをチャンピオン佐々木がどうついてくるか、右のフック顔面に返す、イーストルド、チャレンジャーも応戦、挑戦者はねまだスタミナを温存してますね、はい、挑戦者はこのギーノン・トランクス150ラウンドのスパーリング、これはもう世界戦並みと言ってもいいですよね、はい、スピードとスタミナには全く不安はないと大橋チーム陣営は話していました。ただ佐々木のスタミナを考えるとね、やはり考えますよね。そうですね、30歳とはいえ佐々木のスタミナも強烈ですからね、さあ第5ラウンドの終盤に差し掛かります。しつこいですよ佐々木は、さあ鋸南町から駆けつけた、地元から駆けつけた400人を超える大大ワンダーの拍手を、チャンピオンいいパンチ力にしてパンチを打ち込んでいきます。チャンピオンいいワンツー、最後まで手数はやみません。第5ラウンド終了しました。折り返します。千葉県鋸南町役場に勤めます佐々木慎吾、鋸南の星、鋸南の城、そういった垂れ幕が掲げられています。最初は職場にも内緒でした。しかし今は町長さんも理解してくれている、成人式の講演にも呼ばれることも多くなりました。夢を持て挑戦しろ、若者に語る佐々木慎吾、その言葉を体現するのは自らのこの初防衛戦です。さあ第6ラウンド折り返しのラウンドとなりました。日本スーパーフライ級タイトルマッチは10回戦で行われます。笠井さん、ここまでの5ラウンドの戦いを見てどちらが優勢というふうに笠井さんに映りますか。私はね、戦い方として川島がね、研究してましたね。チャレンジャーですか、ただそれをね、堅実なボクシングなんですよ川島のボクシングは、はい、ただそれを打ち破るボクシングしてますね、佐々木。チャンピオンがこのラウンドで出しから前に出ていきます。勝負出ましたよ、はい、今チャレンジャーの頭そして体から水しぶきが取ります。それだけ顔面そしてボディを捉えているということです。あ、カウンター、
右。これはねカウンターうまいですよ川島、はい、川島のカウンターは強烈な武器です。さあしかしただあれだけのカウンターをもらってね前に出るチャンピオンすごいですね、はい、佐々木慎吾チャンピオン初防衛戦です。24歳でプロデビュー、98年に全日本新人王獲得、それからというもの4年間一度も負けていません。引き分けを挟んでこの4年間で13連勝という佐々木。さあ左のボディ一瞬川島が黒字になった。さあそして顔面に打っていくチャンピオン川島近いです。挑戦者川島のね、浮かぶ奪うような左ボディ入りましたね。一瞬川島の体が黒字に曲がりました。川島はね前に出たいですよ。前に出たい。下がるとね、どうしてもね、チャンピオンペースになりますから、はい、前に押したいですけどもね、それだけ佐々木チャンピオンもねパワーがね威圧感があるんでしょうね。長谷川さん、はい、チャレンジャーサイドなんですが、大橋会長は5ラウンドまで前半振り返って、まだ五分であろうと、はい、受け身にならないことが後半のポイント、うん、手数がポイントになってくるだろうなというふうに話していますね。その笠井さん、手数という部分では少し川島減ってきましたか。川島はね、手数減りましたよ、うん。むしろチャンピオンの方が中盤からチャンピオンは変わらずです ね中盤から入っても落ちないですよね。落ちないですよまだ、さあチャンピオンが打っていく、川島も負けずに打っていく。そうです、川島もねこのように自分から行きたいですね。さあ右ストレート、チャレンジャーの右ストレート、チャンピオンに打ち下ろす、チャンピオンに打ち下ろす、チャンピオンがクリンチに行く、チャンピオンがクリンチに行きます。白のトランクス佐々木チャンピオン、右ストレート、川島が行く、右ストレート、連発強烈、佐々木倒れません、佐々木倒れない、川島チャンスですよ、川島チャンス、川島チャンス。第6ラウンドの残り時間が30秒、チャレンジャーのクリーンヒットが2発3発顔面を捉えています。川島陣営から大応援です。悲鳴に近い声が上がっています。後楽園ホール、日本スーパーフライ級のタイトルマッチ第6ラウンド、イエイ、チャレンジャーの右、チャンピオンはね、頭はね低くした方がいいですよ、はい。あーっと今度は顔面を捉えた、チャンピオンが顔面を捉えた、終盤巻き返す、終盤巻き返す、チャンピオン乱打戦、一進一退の攻防、第6ラウンド終了です。大興奮に包まれています、後楽園ホールです。前のラウンド6ラウンド中盤はこの川島チャレンジャーの攻撃が目立ちました。笠井さん、日本タイトル初挑戦とはいえ、すでに OPBF タイトル、そして世界ランカーとの対戦を控えていると、もうキャリア的には申し分のない川島ですよね、ですからこのね初挑戦でもね、はい、堂々としてますし、日本のボクシングができてると思いますよ、はい。第7ラウンドに入りました。残すところ残りは4ラウンドということになります。チャンピオン白のトランクス画面右側、そしてチャレンジャー画面左側川島勝茂、チャンピオンにとっては初防衛戦、チャレンジャーにとっては日本タイトル初挑戦。川島がね、頭の振りをね出しましたね、頭振り始めましたよ、状態を頭を振ってリズム作ってますね、はい。これはやはりセコンドから指示を受けたということで、的を絞らせないためでしょう、はい。長谷川さん、チャレンジャーサイドからの指示なんですが、松本浩二トレーナーはですね、とにかく安打ちするな、無駄なパンチを打つなという指示ですね、それから体でですね、はい、押し合いになったら押していけと、あんまり綺麗に打とうとしないで、はい、押し合いの中からチャンスを見出せという指示も出ています、はい。要するに下がるなということでしょう、はい、前に行ってね相手を下がらせるということでしょう。なるほど、もう前に出させたら佐々木の方のペースになってしまいますね。そうなりますよ、はい。長谷川さん、はい、赤コーナーなんですが、前に出るだけではなくてサイドも使っていけという上田会長の指示です。なるほど、そういうね両陣営の駆け引きを感じますね。ただそういうね、サイドの動きがねチャンピオン出始めるとね、はい、川島は厳しいですよ。そうですね、佐々木慎吾は試合前にとにかくちょっと自分は打ち合いに応じるときどうしても相手の真正面に立ってしまう、一方川島がそこがチャンスだと言っていましたが、お互い弱点というものももうすでに自分で分かってるんですね。そうなんですよ、川島はこの右の後にパンチをまとめればね、チャンス広がりますよ。この右のショートストレートでガクッと一瞬佐々木の動きは止まるんですよね。止まるんですけどね、はい、何せ単発なんですよ、はい。チャレンジャーとしては続けたい、そして佐々木としては前に出たい、そしてサイドにも出たい、そして佐々木はね、そのダメージを切れればねパンチをまとめ返しますからね、はい、すごいですね精神力が、
佐々木慎吾、24歳でボクシングを始めました。奥さんの泉さんとは同じ同級生、20代のうちに好きなことをやろう約束したと言います。29歳で日本タイトル獲得、そして美容師の奥さんには自分の店を持たせる夢も叶えることができました。30代は胸を張って生きる人生、その一歩を踏み出す30歳の佐々木にとって大事な大事な初防衛戦です。今いい左はボディ入りましたね、川島。川島は左のボディーブロー、そしてこの右のカウンターにいいものがあります、光るものがあります。そしてそれにもひるまない佐々木の力強さがあります。第7ラウンドも残り時間が30秒を切りました。前に出るチャレンジャー、川島左に入りましたよ、チャンピオン、すごい精神力ですよ、精神力ですね。さあ、ショートの打ち合いになる、ショートの打ち合いになる、残り時間が10秒を切った第7ラウンド、相打ちになります。左、右のボディ、チャンピオン、左ボディ、さあ、チャンピオンの連打が出るが、合間を縫ってショートのアッパーを見せましたチャレンジャー、五分と言っていいでしょう、第7ラウンド終了しました。この前のラウンド、川島もオーラッシュです。しかし、チャンピオンもひるみませんでしたね。いや、本当にね、ピンチはありますけども、それをね、手数でね、押し返しますね、はい、そして印象を良くしますね、チャンピオン、さすがチャンピオンですよ、頑張ってますよ、さあ、まもなくラウンド8になります。松本浩二トレーナー指示を聞くチャレンジャー、川島、そして上田会長の指示を聞きましたチャンピオン、佐々木、第8ラウンド、残すところはあと3ラウンドです。葛西さんの採点を見ますと、もう本当に互角と言っていいような採点になっていますが、残り3ラウンド勝負を分けるとすればどんなことが挙げられますか。そうですね、ちょっと打たれすぎなところがあるね、最近のスタミナが心配なんですね、はい、そして前半から飛ばしてますんでね、そして川島が後半勝負と言ってましたから、はい、どれだけスタミナを残しているか、勝負に出るかでね、はい、流れ変わってくると思いますよ。長谷川さん、そのチャレンジャーサイドなんですが、はい、川島に対して松本トレーナーからは、はい、あのラウンドの前半から言っていいぞと、はい、まあ、事実上防災とも取れる言葉が聞かれました。なるほど。大橋会長はここからが勝負だとハッパーをかけました。なるほど。後半勝負を完全に意識したコメント見て取れます。川島、しかしチャンピオンが出ます。すごいですね、チャンピオンは。この第8ラウンドに入ってこれだけ力強い手数というのは驚異的ですよね。先ほど私が言ったね、言葉撤回したいですね。あ、ダメージがスタミナをね、なくしてるってことはね、ないですね。あ、すごい回復力ですよ。前言撤回をさせるようなスタミナですか。さあ、信号コール、やむことのない信号コールにその力を受けます。佐々木慎吾、白のトランクス、チャンピオン、30歳になりました。挑戦者はね、ここを受けに回ってはいけないですよ、はい、これからが勝負と思った方がいいですね、まさにその大橋秀幸会長、松本浩二トレーナーからももう事実上のゴーサインが出てるわけですからね。さあ、体を突き合います。川島が打って出ます。レフェリーが2人を分けました。チャンピオン佐々木慎吾は2児の父でもあります。そして来月には3人目のお子さんも生まれると言います。2人の子供、そして生まれてくる子供に胸を張れる、そんな父親でいたい、佐々木は話しました。佐々木が出る。ちょっと疲れましたかね、川島が7ラウンドにね、勝負に出たんですよ、はい、手を出したんでね、しかしこのラウンド少し受けに回ってますよ。その気力を削ぐような佐々木のまた逆襲がありましたからね、さあ、チャンピオンが出ます。川島の動きがやや止まったか、そして川島のね、右の、キレが少し落ちたんで、佐々木チャンピオンがね、はい、見え始めましたね、相手の右、川島の右を避け始めましたよ。さあ、突き上げるアッパーを見せました。アッパー、左アッパー、顔面を捉えた、チャンピオン顔面クリーンヒット、左アッパー、もう一回アッパーを見せます。これは左アッパー、また顔面を捉える。佐々木がガードの合間を縫ってアッパーを打ち込んでいきます。打ち下ろす右、ガードしているチャンピオン、この右、ね、一発ね、さあ、ショートの右、顔面ヒット、しかし佐々木はものともしません。もう一度右、チャレンジャー打って出ます。佐々木、驚異的な根性、ホームインボクサー、日本初のホームインチャンピオン、肝が座っています。第8ラウンド終了、残すところは2ラウンドということになりました。KDDI プレゼンツミュージックラバーズライブ2010
赤坂康彦です。ミュージックラバーズがお送りするスペシャルライブを6月5日6日横浜アリーナで開催します。6月6日の出演は HY、 大塚愛、ファンキーモンキーベイビーズ、ベッキー、私赤坂もナビゲーターとして登場いたします。テレビを飛び出し番組の生の魅力満載でお届けするイベント、ぜひ皆さんお越しください。ただいまチケット先行予約受付中、詳しくは番組ホームページから M ラバで検索。テロリストにより強奪された危険な細菌、妙な真似をしたら飛行船を爆破する。船内に仕掛けられた無数の爆弾、そんなどうして、果たしてテロリストの目的は。そしてお前のお宝もいただいていくぜ。劇場版名探偵コナン天空のロストシップ新一。赤コーナーチャンピオン佐々木慎吾です。初防衛戦です。まさか自分が取れると思っていなかったチャンピオンベルト、ベルトを取った時は応援してくれるみんな、家族、自分全員で取った。しかし今日は自分ベルト自分一人で守らなければならないと言いました。笑顔が見えました。チャレンジャーと顔を合わせて一瞬笑顔が見えましたチャンピオンの佐々木慎吾。第9ラウンドに入ります。さあラウンドの前半はね、佐々木が猛攻しますよ。はい、これは川島打たせてるんですか、それとも出られないんですか。いや、打たせてはいるんでしょうけども、ね、前半と比べるとやはりクリーンヒット増えましたね。うん、全く触らせなかったガードという風ではなくなってきましたね。ただね、川島の右一発で流れ変わるんですね。はい、ですから佐々木の、ね、左のガードというのは悔やまれますよこの試合。はい、この一瞬川島が右を伸ばしてくる、その時の左のガードが甘いところがあります。チャンピオン長谷川さん、はい、チャンピオンコーナーですが、やはり陣営の方も最後2つということでディフェンスの意識はしっかりするように改めて言いました。そして相手のこの川島のパンチをうまく外して攻めに回るようにという指示です。はい、やはり正面に立ってはいけない、後半であればあるほど防御も重要になってきますね。まあ、あともう相手にね、はい、もうお互いにダメージを負ってますから、ここで出た方がね、はい、勝利つかむんじゃないですか。チャンピオン、チャレンジャーサイドなんですけれども、松本トレーナーからはボディへの攻撃で、とにかくプレッシャーかけて相手のスタミナをもっともっと奪ってしまえという指示ですね。はい、大橋会長はもう冷静でいられないみたいでですね、はい、ここまでのポイントはと聞くと、もう分かりませんと話していました。なるほど、それだけこの相打ちですけどね、チャンピオンも少しダメージありましたよ。さあしかしこうなっても佐々木出てくるんですよね。まあ、前に出ないとこれはね、ピンチになりますから、はい、木更津グリーンベイ初のチャンピオンの佐々木慎吾、そして初の防衛戦。一方この佐々木からタイトル奪取となれば大橋チームにとっては初めての日本タイトルということになります。終盤第9ラウンド、川島やや苦しくなってきたか、スピードはやや落ちてきます。しかし両者苦しい表情を見せながらも力強いパンチは変わりません。ダリチャレンジャーブレーから顔面返しました。チャンピオンよく出てますよ。チャンピオンはタイトルを取った去年8月の試合、リング上でやったぞ親父と叫びました。17の時に親父さんを亡くしました。親孝行は何もできなかった、だから天国の親父が今自分を誇れる息子と思ってくれればいい、そう話しました。父親への思いを語ったチャンピオン、もう一度このリング上で親父さんに報告することができるか。チャンピオン、いや川島もね、挑戦者川島もチャンピオンのパンチ受けてますけど ね、出ますね、すごいですね、よく巻いてますよ。はい、残り時間がまもなく10秒になろうというところ。第9ラウンド右ストレート、チャレンジャーが押していく、チャンピオン持ち返す、デラブリーショート、これは届かなかった川島のストレート。第9ラウンド終了しました。試合は残すところあと1つ、いよいよファイナルラウンドです。スーパーフライ級タイトルマッチ、いよいよファイナルラウンド、初防衛、自らのベルトを守れるか佐々木慎吾。一方日本タイトル初挑戦、大橋チームの川島勝重、泣いても笑っても残り時間は3分。さあ互角の戦いを繰り広げてきたこの両者、最終ラウンドに KO 撃は待っているんでしょうか。両方のグローブを合わせました。残り時間が3分です。
ファイナルラウンドに入りました。第23回チャンピオンカーニバル日本スーパーフライ級タイトルマッチ、ダイナミックグローブのメインイベントです。佐々木が10ラウンドに入ってもこのスピード、この手が、川島も行きます。タフですよ、アビーチャレンジャーの右、力強いパンチが見えた。チャレンジャー行くか、チャレンジャーが行くか、力強い力で押し返すチャレンジャー右。気持ちはすごいですよチャンピオン、もうフラフラですけどね、はい、さあ雄たけび声を上げて気合を入れ直したチャンピオン、白のサランクス佐々木慎吾30歳です。3日前成田山新勝寺必勝祈願、たった一人で行きました。普段は家族を伴っていくこの成田山新勝寺も今回は勝負と伝って一人で行きました。さあ一人でベルトを守ると言っていた佐々木慎吾、自らのベルトを守り切ることができるか、最終ラウンドです。チャレンジャーも行きます、押し返す。ほとんどスタミナは残っていないはず。ただ挑戦者が、ね、前に出てますよ。前に出てますか、ね、これはいいですね挑戦者、もう笠井さんここまで互角ですからね、最終ラウンドまで気は抜けないですよね、取りに来ますよ、お互いに、どちらがこの、ね、川島が、ね、前に出てるだけ、有利に運んでると思いますよ、レフェリージャッジの印象というのが非常に大事だと思いますよね、そして、ね、気持ちではやはり、ね、はい、チャンピオン、はい、負けてないですよ、さあ残り時間は半分を切っています。ラストラウンド第10ラウンド、左のフックを見せたチャンピオン、ガードを固めるチャレンジャー、銀のトランクスチャレンジャー川島、白のトランクスチャンピオン佐々木、体を突き合います。右ナッパーを見せたチャンピオン、ワンツーを見せましたチャレンジャー。チャレンジャーよく最後ね、チャンピオン今のところ手を出してますよ、はい、残り時間が1分を切りました。さあ1分でどんな結末待っているんでしょうか。左内側を狙っていきます。チャレンジャーが内側を攻め込んでいく、チャンピオンも打ち返してますよ、チャレンジャーとチャンピオンが最後の力を振り絞って相手を打ち返して右、チャレンジャー右、前に出た前に出た、チャレンジャーが前に出る。残り時間30秒を切りました。さあ30秒を切った、左のボディでロープに追い込んでいくチャレンジャー、最終ラウンドのポイントをどちらが取るのか。チャンピオン疲れましたね、チャレンジャーが行きます、ロープに追い込む、左から右、顔面に返す、いい、チャンピオンのマウスピースが飛んだ、チャンピオンのマウスピースが飛んだ、顔面クリーンヒット、両者が雄たけび声を上げたところで最終ラウンド終了。健闘を称え合う、お互いの肩を抱き合いました。そして後楽園ホールから両陣営の応援団が立ち上がっています。試合は判定ということになります。日本スーパーフライ級タイトルマッチ、笠井さん、互角の勝負ですが、いや本当にね、KO 必死の試合かなと思ったんですね、このカード、はい、パンチャー同士ですから、ですけどお互いね、相手のパンチをまともに受けてましたけども、はい、それを耐えるだけの、ね、耐久力、それを見せましたから、判定ですね。この判定の結果は非常にこの微妙なものになるということはもう間違いないですね。いやだけど本当に挑戦者はね、最後の10ラウンド出ましたね、出ましたね前に、その辺がねどうなるか見ものですよ。さあ今ジャッジが場内に知らされます。判定です。ただいまの採点をお知らせいたします。ジャッジ福地97対94、佐々木、ジャッジサラサス97対96、川島。さあ割れました。ジャッジ島川96対95、勝者新チャンピオン。2対1の判定をもって新チャンピオン誕生、川島勝茂が日本タイトル奪取に成功しました。リングに仰向けになり喜びの涙を流します川島勝茂。これで大橋チームにとって初めての日本チャンピオン誕生ということになります。タイトルを失った佐々木も川島の健闘を称えました。笠井さん、はい、新チャンピオン誕生、これは本当に価値のある、ね、戦いでしたよ、はい、チャンピオンですね価値のある、もし試合を分けるとすればどこだったですか。
最終ラウンドですか。最終ラウンドですけども、そうですね、最終ラウンドですね、本当に、ただ7ラウンドに佐々木はちょっとねペースを落とし始めたんで、はい、でもねその後にまた盛り返したんですよチャンピオンが、不屈の精神ですね、はい、さあ新チャンピオンが両の拳高らかに、そして認定証を今受けました。腰にはしっかりとチャンピオンベルトが巻かれています。佐々木慎吾初防衛はなりませんでした。地元鋸南町から大応援団、しかし佐々木も力を出し尽くしたと見ていいですか。佐々木は力を出し、もう 120% 出したと思いますよ、そして川島もそれ以上の力を出した。川島もそれだけ出したことですよね、今拍手を持ってチャンピオンが送り出されていきます。